はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、今回はこちらの年末スペシャルガチャの画面が出ているんですけれども、ガチャは引かないです。今回何をするのかっていう と、年末スペシャルガチャまでまだちょっとね、終わるまで時間がありますので、挑戦者大谷くん、二刀流ルナちゃん、まともの3人のちょっとキャラ性能をね、見てみて、まあ、今結構ねいろんなガチャが来たりしているので、まあ、これどうしようかな、引こうかな引かないかなと悩んでいる人の、まあ、ちょっと判断材料に、なればと思いまして、キャラ紹介をちょっとやっていきたいと、思います。ですいません、持ってる中でちょっと紹介させていただこうと思いますので、そこは、ご了承ください。まずは二刀流ルナちゃん、得意練習に関しては変化球と筋力になりますので、投手でも野手でも使えるということですね。で、投手でも野手でも、使えるということは、ルナちゃん守備位置投手なので、野手の方でシラスで、無限指導ができるというのが一つメリットになってます。で、テーブルの方から確認していきますと、まあ、ちょっと35を、ね、中心に、見ていきますけれども、二刀流プリンセスということで固有がついてます、タッグボーナスとやる気効果アップ、まあ、そして、ね、通常のタッグが 100% ありますので、合計して120になるのかな。でやる気効果が75に固有がついて、まあ、100だか125かちょっと分かんないけどそれくらいで、解放していくと、タックのパーセンテージが上がっていって、45でタック110、50でタックが120という形になります。基礎経験点ボーナス的なものはちょっとついてない、キャラになります。でコツの方を見ていきますと、投手がジャイロボール、打球反応、根性というところになりまして、ちょっとね打球反応を潰すのが、厄介かなという感じです。まあ、根性持ちなんでね、まあ、ド根性とか、ジャイロボールのハイスピンジャイロを持っているキャラと組み合わせるといいかもしれません。で、野手に関してはアベレージヒッター、ハイボールヒッター、打球伸びというところになりますので、まあ、高級質だね、登場とか金徳でくれるんですけれども、まあ、メガネ登場ね、まあそこでルナちゃんと例えば筋力2枚組み合わせて、ハイボールヒッターのコツを取っていくとか、まあ、そういう使い方もいいかもしれませんというところになります。金徳はちょっとイベントで、確認していきます。では挑戦者大谷くんですね、挑戦者大谷くんの方は、得意練習が球速と筋力ということで、二刀流ルナちゃんと一緒で、投手と野手両方とも得意練習を持ってます。で守備位置が投手になりますので、シラスの無限指導は野手で使った場合になりますと。でテーブルの方を確認していきますと、35固有持ち、精神ボーナスと得意練習率アップ、得意練習率アップがさらに20になっているので、ちょっと得意練習には来やすいかなと。で試合経験点ボーナスもね、持っててタックも80ありますので結構強いですね。でさらに、45になりますと練習効果アップ 10% が、つきますので、結構ね経験点は稼ぐキャラに、なってます。特に精神ボーナスがありますので、まあ、野手でもね投手でも結構精神は使ったりするので、まあ、そこがいいかなと思います。50になるとなんだっけ、ちょっと分かんない調べてくればよかった。で、コツの方は、投手の方が打たれ強さ、怪盗、怪物球、尻上がり、ドクター系というところに、なってます。コツはくれる人なんだっけ、結構金徳があるとなんかコツくれなかったり、するんですけれども、まあ、結構いいコツは揃ってますと。で野手はね少し多めです。少し多めではあるんですけれども、まあ、初球とかね、ここら辺結構珍しい、コツなので、1球入魂キャラ と、組み合わせて、まあ、安定はしないですね。1、2、3、4、5、6、まあ、投手の方もね少し多めではあるんですけれども、これだけあると1回のサクセスで全部つかめるかって言われたらちょっとなかなか難しいところがあるので、まあ、取りたいやつですね、広角打法とか、まあ、内野安打もそんなに重くないので、ここら辺を持ってるキャラと組み合わせるとコツの回収が、はかどると思います。じゃあ最後まともですね、まあ、激闘友沢というんですけども、通常の友沢がね全然使わないんで、こっちがまともな友沢なんで通称まともと、呼ばれております。で、このキャラも、得意練習が、投手と野手の2種類、まあ、友沢はね、ショートなので野手がメインなので、得意練習が肩変化球と。あ、そういえば今回のピックアップキャラってそういうキャラなのか、野手でも投手でも使えるよと、いうキャラになっているので、
まあ、そうですね、ちょっと今思ったのが、まあ、本当に始めたての人はもしかしたらいいかもしれないですね。1キャラ手に入れることができれば野手でも投手でも両方デッキに組むことができるので、まあ、手札が少なかったとしても、まあ、使っていけるというメリットはありますね。でまともの場合は、守備位置がショートになりますので、投手で使った時にシラスで無限指導ができるという形になります。でテーブルの方は、35個有、練習の鬼ということでスペシャルタックボーナスと得意練習率アップで技術ボーナスが結構高いですね。12でタックは、通常だとちょっと低めなんですけれども固有で20つくのでタックは80までいきます。タック80の技術ボーナス12で45になると技術ボーナス16と、いうことになりますので、まともを入れるとねかなり技術、点が稼げる、形になります。やる気効果もね50ついてるんで、なので技術要因としてはかなりいいです。特に変化球練習で、技術が稼げるっていうところが、評価できるところになります。で、あれちょっと待ってね、ここか。で野手のコツに関してはアベレージヒッターとパワーヒッター、これはね両方ともかなりいいコツで、しかも2種類しかないので、安定しますね。アベヒとパワーヒを、取るのはまともはかなり安定します。で投手に関してはちょっとポーカーフェイス1種類のみになりましてですね、まあ、ポーカーフェイスを潰すか潰さないかっていうところは、まあ、なかなか難しいところではあるんですけれども、まあ、ポーカーフェイスね、コツ5まで、潰せば、あとは、コツ練習をした時に、あ、これ投手で使った場合ね、コツ練習をした時に、得意練習に肩が入ってるので、若干敏捷ポイントをくれるんですよ。なのでちょっとね敏捷ポイントを少し、稼ぎたいときにまともを入れるのもいいと思います。まあ、キレとかね若干敏捷ポイントを使ったりするので、まあ、そういうキャラとも相性がいいかと思います。じゃあちょっとねイベントの方を確認していきましょう。ではまともの、これは固有イベントになるのかな、ヒンすればドンスというやつですね。選択肢が3つになります。まあ、俺も節約してみようかな、カロリー不足じゃないか夕食をおごってやるよということになりまして、一番上を選ぶと体力最大値と経験点がちょろちょろもらえます。で一番下は体力が、かなり回復できます。で真ん中は、経験点がちょろちょろ手に入るだけなので、おすすめとしては体力回復したいときが一番下で体力最大値上げたいときが一番上ということになりますので、まあ、例えば今回の場合だとね、体力かなり減ってるので、下とかを選ぶといいと思いますと。別にイベントの内容は見ていかないですちょっと待ってね、経験点的には、まあ、経験点はこれ手に入らないんですけどもこんな感じですと、いうことになります。でまともの通常イベントですね、努力に勝る才能はなしということでこれ福イベになってます。まあ2回以上発生するということですね。まあ2回なんですけれども、選択肢はですね、まあ、2回とも同じなだめる火をつける笑いに変えるにはなっているんですけれども、第1回目だけ、コツが取れます。なだめるだと、ムード丸が取れて笑いに変えるもムード丸が、取れます。であとは体力回復が一番上と一番下なんですけれども、まあ、一番上と一番下はほとんど同じですね。もらえる経験点が精神なのか一番下だと技術なのかというところになるので、まあ、体力ない時にあとはどっちのポイントが欲しいかなというところですね。で、笑いじゃなくて火をつけるに関しましては体力が減るんですけれどもかなり経験点がもらえるというところになってます。まあどうしようかちょっとさすがにね3択全部見せるのはちょっと動画的にめんどくさいんで、まあ、1個だけ、見ていって、だこういう時は体力が減ってるんでまた体力が減ってるんだけど、笑いに変えるということでやってみましょうか。体力が上がって友達の評価が上がって技術ポイントが上がりますということですね。あ、ごめんムード丸ではまともの、通常イベント2回目ですね。でここではもうコツはもらえないので、まあ、せっかくだからじゃあ真ん中もう見てみましょうか。体力は減るんですけれども結構経験点がもらえますと。で特訓あるのみ、これは金得ですね。でまともはね成功と失敗があるのでちょっと失敗しちゃう可能性もあるんですけれども、まずは
1回目、協力するということで、イベントが進んでいきます。でまともの2回目ですね、ここは特に選択肢があるわけではないんですけれども、こうイベントが進んでいってどうなるか、あ、いいね、これ出荷金まで進むと、イベント成功と、でなんかズキーみたいな、肩が痛いだとかなんとか言い出す と、イベントはそこで終わっちゃいます。で進んで経験点をゲットですと。じゃあまともの、金徳3回目ですね、ここはですね野手は失敗する可能性があります。で投手の場合も一応成功失敗があるんですけれども、失敗した場合は、ど根性のコツ1で、もらえますというところですね。野手で失敗すると金徳はもらえませんと、そこがちょっとまともの厳しいところ。でここら辺の会話の後にですね、あ、これもうダメだみたいな感じになると失敗なんですよ。で競争心と、成功すれば切磋琢磨がもらえます。で投手の場合はここで失敗したとしても、ど根性はつかめますというところですね。大谷くんの、通常イベントですね、小さなことからコツコツとということで、掃除かゴミ拾いか挨拶か3択になります。掃除は、技術と精神がもらえてチームプレー丸、ゴミ拾いは体力は減りますけれども筋力、敏捷、まあ、変化ポイントもらえて、投手の場合は勝ち運、野手の場合はラッキーボーイがもらえます。で挨拶の場合は、体力は減って、体力最大値が増えますね、筋力増えて、あとはムード丸なので、まあ、ちょっとね、コツで選んでもいいかと思います。どうしようか、じゃあラッキーボーイで、ああどうしようかなちょっと待ってね、野手の場合は金徳精神的支柱を手に入れることができますので、まあそれでね、ムード丸を取っていってもいいかもしれないです。まあ、ムード丸はね全然軽いんで取らなくても全然 OK なんですけどね。じゃあ大谷くんの金徳1回目ですね、ここはね別に選択肢とか、出ることなく普通に進んでいきます。まあ、経験点はね結構、もらえます、やる気も上がりますね。で大谷くんの金徳2回目、ここで選択肢が発生します。正しいフォームか強いメンタル、上の正しいフォームを選んだ時には、投手の場合はドクター系、野手の場合は降格法になります。で下にした時には、投手不屈の魂、野手の、精神的支柱という形で流れていきます。まあ精神的支柱ちょっと安定を選んでいきましょう。で大谷くん金徳3回目ですね、まあ、ここはもう前回の選択肢で選んでいるので、まあ、経験点をもらって結構もらえますよね、結構っていうかかなり高いと思う。で精神的支柱コツをゲットしましたと。で大谷くんは最後にエピローグがあります。ちょっとね経験点を、くれるのとコツをくれます。まあ、ちょっとっていうか、まあ、それなりねくれるんで、野手の場合は、対エースで、投手の時はなんだっけちょっと待ってね、あ、投手の時は、対強打者かのコツをくれるんで、まあ、これも結構いいですね。じゃあルナちゃん通常イベントですね、北風と太陽、選択肢は2つになります。で上の北風だとルナちゃんのね評価が下がるんですけれども、経験点がそれなりで、下の太陽は、精神ポイントがもらえます。まあ、二刀流じゃない通常ルナちゃんだとね、まあ、評価が下がるんで最初の方に来るとまあ、下安定ですけれども、まあ、評価が乗ってくればね、別に上をやってもいいと思います。ちょっとやる気がないんですいません、太陽に してみましょうと。まあ、こんな感じですと、ちょっと早くなっちゃったけど、精神ポイントもらってやる気が上がります。やる気は2段階上がりましたね。で二刀流ルナちゃん、1回目で選択肢が出ます。まあ、二刀流だ、これ なんで戦闘だ、これやったことないんだけどさ、どういう内容に流れるんだろう。まあ上のね二刀流だにすると進んでいきます。で経験点もらって28だけか。
じゃあルナちゃん、金徳2回目になります、まあ、ここは特に選択肢が出ることなく勝手に進んでいきます。で体力の最大値が上がって体力は下がって、ポイントがちょいちょいと。じゃあルナちゃん、3回目になります。でここでは、選択肢が出ます。まあ、それでも二刀流に挑むということで、まず野手で成功するとエースキラーの、コツが手に入ります。で失敗しても、まあ、一応エースキラーのコツは手に入ります。で投手の場合は、まあ、成功失敗あるんですけれども勇猛果敢のコツがつかめますと。で下の本業に専念するですね、これにすると、投手の場合は必殺火消し人のコツがもらえます。で野手の場合は金徳はなくて、初級コツがもらえるということになってますので、まあ、投手だったら上で勇猛果敢か、シスターの必殺火消し人で、野手の場合はもう上でしか金徳が取れないので、まあ、上一択ですね、まあ、ただ上を選べばエースキラーのコツはもらえますと。しまったって、なんか失敗だな。まあ、経験点はそれなりでエースキラーのコツをつかみましたと。そしてルナちゃん、エピローグがありますと。で打開の、コツをつかめます。で野手の場合は先制ストライクですね、のコツをくれます。であとそうルナちゃんちょっと言い忘れたんだけど、今回野手でやったんですけど、投手でもね基本敏捷ポイントはくれます。こことかもね、敏捷ポイント、まあ、70なんですけれども投手の場合変化球ポイントに振られるんで、敏捷70も手に入らないんですけれども、敏捷ポイント20いくつはくれると思いますので、まあ、敏捷ポイントをね、稼ぎたいときにルナちゃん二刀流ルナちゃん入れるのはかなりいいと思います。あと最初の、なんかのイベントでちょっと忘れちゃったけど敏捷ポイントくれるところがあったと思うんですけど、あれもね投手で、敏捷ポイントくれるのでちょっと最後になっちゃって申し訳ないですけれども、一応そんな感じの、イベントになってますというわけで、以上のような性能となります。まあさすがにねちょっと選択肢全部を見ていくとなると、まあ、動画の分量的にも、編集がねめんどくさいんで申し訳ないですけれども、まあこの年末スペシャルガチャ引こうかどうか悩んでる人の、まあ、参考になればなと思ってます。っていうかもっと早く動画出せよって思ってるかもしれないんですけれども、まあ、ちょっとこういう動画ね、初めて作ったので、まあ、やってみようと思ったのが今なので、すいません動画の、公開はかなり遅くなってしまいましたけれども、まあ、今後もねもしこういうような動画、希望があれば作っていきたいと思いますので、まあ、その際はコメントでもいただければと思います。まあ、そんな感じで最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。